斉藤幸男です。輝け働く女子たち、今日は4回目です。4回目のポイントは自分で選んだっていうことです。人は誰でもやらされてる感があると本当に長続きしないし、ストレス満載になりますよね。ね、なんで私ばっかりこれ家事をしなきゃならないの、なんで私ばっかり育児を全面的に背負わなきゃならないの、なんで私ばっかりって思いがちになりませんか。ね、まあそうなってる方も多いと思います。でもその時にね、自分で選んだっていう視点に立つとすごい楽になりますよ。自分で好きでやっている、自分で選んだんだからっていう視点、